あの中村勘三郎さんが亡くなられましたよね、はいはいはい、でまあ歌舞伎の中ですごい人やってことなんでしょうけどね、うん、なかなかこう歌舞伎っていうの僕らも接する機会が少ないんで、はあ、でこの伝統芸能っていう部分でいくとね、歌舞伎であったりとか能であったりとか、うん、狂言であったりとか、うん、何やしないけど全部一緒くたに思ってしまってる部分があるんですよね。あ、何が能で何が歌舞伎で何が狂言なんか、もう僕らまだ分かりますけど、ひょっとしたら他の人は話か落語も一緒ぐらいの感覚でおる人っておると思うんですよ。でワイドショーとか見てたらね、うん、その歌舞伎界に旋風をみたいなことを言うてはって、うん、でアメリカの方で歌舞伎をしたとか、うん、で歌舞伎の芝居の中にキョンシーが出てきたとか、ね、あ、で歌舞伎っていうのは僕ずっともう昔からあるもん、同じもんやり続けてるもんやと分かるもん、うんうん、ってたら、うん、そうじゃなくて新作みたいなもんあるみたいな、うん、そんな話もしたって、うん、ああそうなんだっていうのがね、こう感じさせられたんですけど、その歌舞伎でいうとね、僕昔にね一度だけね歌舞伎にの舞台に出させてもらったんですよ。で歌舞伎って普通その格式も高くて、うん、でまあ下積みがずっとしてっていうのがあるらしいんですけど、うんうん、そう普通では見られへんように見られへん人のためにということで、学校中学とか高校とかのその鑑賞会みたいなところに行くっていう話になったらしくてね、うん、でその辺にもめちゃくちゃ有名どころじゃない人たちが主役格をして、うん、でそれのまだもう下っ端の方っていうのも変な話で、先生ちょっと出る人っていうのも必要なんでね、でその辺をちょっとせえへんかっていう話、連絡があったんですよ。でその時にちょうど僕6人組でコントとかしてたん でそれがこう、うん、解散というか、うん、こうコンビバラバラになった時にちょうど声かかったんで、まあ、他に人に迷惑もかかれへんし、うん、1ヶ月丸々ついて奈良行ったりとか京都行ったりとかっていうことやったんですけど、面白そうやし経験になるから行ってみようかという形で行かしてもらったんですよ。まあ、中学からずっと生やしてたヒゲもその1ヶ月間だけちょっと剃ってみて、で行かしてもらったんですけど、まあ、何するかっていうと、うん、提灯持って、うん、で僕と元ブラッシュの谷口っていうやつ2人でね提灯持って歩いて行って、でそこへ座るわけですよ。端っこの方に座ってる時にこっちでちゃんと芝居をしてはると、それずっと提灯持って見てるだけ で帰る時に一緒になってまた先頭を歩いて帰るっていうだけのことなんですけど、うんうんうん、お芝居ってね、毎日同じことは当たり前のようにしなあかん、うん、これがね退屈でね、うんうん、もう提灯持って歩いていってそこへ座ってあと帰るだけですから、うんうん、その間暇で暇でしゃあないんですよ。こう提灯持って座ってるじゃないですか、うん、高校生とか、中学生が見に来てるわけですよ、うん、で一番前におる人を言ったらもう顔もしっかり分かるわけですよ。でこっち見てるからなんかそして変な顔作ったりとかして遊んでるんですよ。あかんやろと思うねんけど、しゃあないわってやってたらね、気づいたらもう帰らなあかん時間になってるわけですよ。僕ら先頭ですから、その時に谷口がお兄さん早く帰らな早く帰らな、うわ忘れとったみたいなのがねようあったりしたんですけど、その歌舞伎をしてる時にね、一度遅刻をしたことがあって、で奈良かなんかの公演場所に行く時にね、ね起きてたんですよ。起きてて時間ははっきり忘れてたんですが、朝10時に奈良に現場入りやとしたら、9時に出たら1時間あったら着くから、9時に出たらええわっていう気持ちがおって、でうちまだ実家やったんで、で起きてごちょごちょしながら、で今日何時に行くねってうちのおかんにも言われながら、いやもう10時やねで10時に入ったらええから、うん、まだ行けるわ奈良やけどって言いながらこうぼーっとしてたわけですよ。ほら何言うてんねん、もう10時やでって言われたんですね。10時に着かなあかんと思ってたんが、うん、いつの間にか僕の中で10時出発でええわ変わってしもてて、うわえらいこっちゃと思って、でもう言うたって一番下っ端の提灯も僕だけ持つだけの役ですから、遅れたらえらいこっちゃと思って、でもう1ヶ月あるうちの間ぐらいやったんですけども、うん、もうダッシュで行ってね、慌てて行って、で楽屋バー行って着替えて、まあその出るまでの間に時間はあったんで、間に合うやろって、自分の出番までは間に合うやろと思って行ったんですけど、まあ、それその時間に間に合うて、で、着替えて、提灯持って、ちゃんとやることやって、戻ってきたら、誰も僕の遅刻に気づいていなかったと。寂しいなと思ったんですけど、わざわざ自分から遅刻しましたっていうこともないわと思って、じゃあそのままにしてたんですけれども、あと一回だけね、ちょっともう一つ大きい遅刻っていうのがありまして、その6人で今度やってる時に、何技という当時、提灯芸能の劇場に、うん出させていただいてたんですよ、うん、
でそれも10日間ずつこう劇場出番割られるんですけど、うん、奈良におるやつとか神戸におるやつとかがいてて、うん、で毎晩毎晩飲み歩くわけですよで夜中まで飲んで、でみんな帰られへんようになってうち泊まりに来よるんですよ。で2時3時まで飲んでて、で家帰ってもう 2,3 時間寝て次の日劇場に行くと、これをずっと続けてきてて、で9日目の晩飲むのは飲みに行ったんですけど、うん、みんな帰り寄ったんですよで帰んのって言いながらみんな帰って行きよって、僕一人自分の家に帰ったら夜中3時4時ですわ、うん、でうち泊まりに来るやつは順番にね6人もおるわけですから、メンバー順番に泊まりに来るんですよ。でもそれは僕一人で全部付き合うてるわけですよ。2時間3時間しか寝てないのは僕だけですわでこれはずっと続いてて9日目の晩に来なかったんですよね誰も。で一応目覚まし時計はかけてたんですけど、その目覚ましに気づくことなく寝てしまってたんでしょうね。でその時にもう今みたいに携帯じゃないんで、家の電話がプルプルとなって取ったら同じメンバーからですわ。何してんねん、起きた起きた、今から行くから大丈夫って、大丈夫ちゃうでお前、ほら今から舞台袖行くとこやでって言われて、ってなるわけですよ。もうそんな時間って見て、で時間考えるとうちまだ掃除済んでたところから劇場までだいたい30分弱ぐらいで急げば行けるんで、だいたい自分の持ち時間が15分、で前の人もやってるんでちょっと押したりとかするとギリギリ間に合うかなと思って、もうダッシュで着替えて、ダッシュで行って、もう挨拶もそこそこ劇場の袖で着替えてポッと出て、まあそれはそれでね、もうあいつ遅刻しとって寝とったんやっていうのも舞台上で言うてくれてたんでポッと出ただけでドカッと受けは来たんですけれども、それで終わりやったんですよでうわもうこれだけと思いながら、まあ一応会社の人間にもね、まだ当時ペペですから、すいません遅刻しましてっていろいろ頭下げたんですけれども、うん、ええよみたいな、そんな言い方をされたんですそうされると余計に不安で、えなんでの遅刻したのに、いやすいませんすいませんって、もうなんか昼過ぎぐらいにね、もうええって、でもう芸人やからって1回ぐらいの遅刻はしゃあないねまあそれを続いたら怒られるでって言われた、あないそういうことなんかというのをほっとしたんですけど、まあ大きい遅刻っていうのはそれ2回だけなんですよ。あと細かい遅刻というか読売テレビで僕らお仕事させてもらった時に、読売テレビ大阪の京橋にあるんですけど、うち実家隣の駅桜の宮やったんですよ。で、会社松竹芸能からは現場にはだいたい10分前ぐらいには入ってくださいと、2時入りやったら1時50分には入るようにしましょうっていうことを言われてたんですけど、一駅ですから、それも環状線の一駅ってほんま短いんで僕10分前でまだパジャマ着て家で寝てる時あるんですよ。でまあさすがにね、だからもうまあ黒いはギリギリでもええわという暗黙の了解みたいなのが出てきて、そのうち1分2分ぐらいやったらええわという、みんなそういう空気になってしもたんで、まあ電車1本乗り越しても1分2分の世界なんでということで、もう当たり前のように遅れていってしまってたっていうのがね、ちょっと今反省するところかなと。でもただ最近はもう全く遅刻もしないですで、いつでも呼んでいただけたらどこでも仕事行きますんで、ぜひお願いします。